新宿2丁目ゆうまチャンネルタルタレー。さあ今日はですね、佐藤ちゃん、はい、7月分のゲーバー事件簿をお届けさせていただきます。今さあちょっと、はい、あなたと電話で喋ってますけど、今照明つけて店で撮ってんの？はい。もう今日真っ白な T シャツ着てて めっちゃ汗かいてる、やだ。もう第3位ですか、それが。なんで？それ第3位ですか。なんでやねん。えらいチープやな、そんな第3位。あなたもうちょっと、何？もう私を何だと思ってんの？こんなことぐらいで事件にならないわよ。今月すごいですか？もうね、いろいろあったわよ。最近ちょっとあんまりゲイバーっぽいのはなかったじゃないですか、コロナもあったんで。そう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 、まあ、今月はちょっと多いですか？そうね、自粛してて6、7と、まあ、またね再開していいということで、うん、お店初めてですね、いろんな方がまあ久々に会いに来てくださったりとか、うん、そういうこと YouTube 見てくださってる方がずっと自粛中応援してくださったり、初めて足運んでくださったりとか、はい、いろんなことがあったんですよ。その中でですね、うちらスタッフもちょっとこう久々に会ってね、一緒に働くという機会とか、うん、まあいろいろあった上でのちょっと事件簿8月編させていただきたいと思います。7月分です。あ、はい、すいません、間違えました。7月分です。さあ、それではゲーバー事件簿パニックアウト編、7月第3位は、はい、3位、アバターバースデー事件です。まあちょっと毎年あの子6月が誕生日なんですよ、はい、で毎年は6月にさせてもらってるんですけど、はい、ほんと自粛明けというのもあって、うん、まあちょっと今やっていいのかなとかいろいろこう相談した上でですね、うん、ちょっと後送りというか7月に入りまして、うん、まあ、3連休あたりでささやかにですよ、うん、そのアバちゃんが仲いいお客さんだけにちょっとやりますからみたいな、うん、大々的に告知せずさせていただいて、はい、まあいい距離感を取りながらバースデーもさせてもらったんですけど、今回というか毎年ね、いろいろ女装というかもうあの子と私の場合は仮装になるんですが、はい、いろいろこうコスプレみたいなのするんですよ、うん、で弟子とかは普通の女装とかずっとこうやってて、うん、で去年はなんかあれあったやん、映画が入ったフリーディ・マークリー、はいはいはい、顔がちょっと似てるっていうので、なんかヒゲとなんかタンクトップみたいな、いや、やって、うん、そうそうそう、なんか拒食症の、山下教師みたいになってましたけど。ほんで今年何すんの言ったら、やっぱこう流行りもんみたいなのをこうやってコピーしてやるわけね、うちら、うん、で今年でやっぱりさ、なんかこう自粛とかコロちゃんの影響がイメージが強すぎてさ、うん、何なんだろうって皆さんに喜んでもらえるのって、まあアバターなりに考えて、うん、やっぱ鬼滅の刃、うん、の禰豆子をやったのよ、うん、衣装を切って髪の毛バーッと長くね、ウィッグかぶって、うん、で綺麗に一生懸命化粧してやったんやけど、完成したらなんか私なりによ、うん、なんか竹内まりやみたいになったの。その画像がこちらです、ご覧ください。ほらマリアでしょこれ。似てんのよ、しかもな、うん、夜8時オープンやね店。せやねん、あの子なんか知らんけどな、夕方5時に来んのんよ、パーティー期間中3時間も早く来て一人で化粧してさ、ほんで真面目ですからね、真面目やから、ほんで初日終わってちょっと早かったら疲れるやんと、お酒もいっぱいいただくしさ、うん、もうちょっとゆっくりでいいんじゃないって言って、次の日に私6時、いや5時半ぐらいかな、うん、6時前5時半ぐらいに店来たん、用事あって、うん、ほんやったら一人でな、まあ30分遅くなったけど2時間半前にな、うん、アバちゃん一人でソファーでなぼーっと座ってんねやんか、怖くて私。もう座敷わらしみたい、えって言って僕怖いって言ったの私。え、何してんのって、いやちょっと一息佇んでますとか言うねやんか、いやこんなとこ佇む何なのって言った第3位でございました。まあ、でもやっぱ真面目なんですね、まあ真面目やわ、ほんまにあんな格好しても真面目。そう、無事盛り上がったんですか？まあまあそうね、アバちゃんもいろいろシャンパンいただいて酔っ払ってましたけどね、うん、楽しかったです本当に。はい、それでね、なんかちょっとこうアバちゃんの1日2日目最終日、私も結構お酒でベロベロだったから撮ってなかったかもしれないですけど、ちょっといろんなショットというか動画
パーティーの前後とか用意してる時とか回してますんで、うん、そちらもちょっと佐藤ちゃんの動画にしてくださるということなので、ぜひとも後日皆さん楽しみになさってください。メイクシーンとかがありますからね。あ、そうそう、メイクシーンもアバちゃんの様変わりする様子、うん、うん、見ていただきたいなと思います。さあ、それでは続きまして、パニックハウスウィエバー事件簿7月編第2話、うん、嬉しかったな、久しぶりに働けて、ピーヤン久しぶりの出勤です。いや、まあ実言うとね、自粛期間経て、うん、ピーヤンちょっとあの、うち来る前に、美容師さん目指してたのよ、うん、ほんで結構こう、手がやっぱりよくあるあるでさ、シャンプーとかで荒れてちょっとやめたっていうので、ほんでまあ、水商売っていうか、まあ、あの、お酒好きやし来てたんですけど、うん、で、なんかちょっと自粛開けて、まあ、期間中でいろいろ考えるやん、自分のこと、うん、私も考えたし、うん、で、なんかピーヤンもやっぱもう一回好きな美容師さんちょっと志したいっていうお話をいただいて、うん、いいやんかと、いけいけっていうので、ちょっとまあこう美容師さんの方入ってたんですよ、うん、で、まあアバちゃんからちょっとバースデーあるからピーヤン人手もいるからちょっと手伝ってよってなんか連絡したみたいで、うん、で、アバターのバースデー2日間入ってくれたんですよ。へ、なんかもう久しぶりに一緒に働く、やっぱあの子はね、素晴らしい、機転利くし、うん、いいやつやなって思いました。これからは、うん、まあ、本当にたまにもしかしたら入ってもらうかもしれないですか。うん、なんかちょくちょく入ってくれるみたい、息抜きで、あの病室さんの休みの前の日とからしいです。おー、よかったですね。うん、なんか全然辞めるとかそんなんではないから、皆さんもぜひともまたピーヤンにも会いに来ていただけたらなと思います。はい、で、なんかまたこのあの、なんちゅうの、アバちゃんの歌と、うん、あの子オンチやからさ、はい、ピーヤン歌うまいやん、はい、それの久々のハーモニーっていうか、もうハモってアバターが自然とハモる感じそんなんも聞けて、一緒に働いけて楽しかったなって思いました。はい、さあ、それでは第1位いきたいと思います。うん、第1位は私ユーマ、ささやかながらバースデー月間始めました。はい、バースデー月間いや、実は8月私バースデーなんですけど、そうですよね、ちょっとやっぱこう、また陽性が出たじゃないですか、うん、だからちょっとこう大々的にはっていうか、皆さんのお気持ちも行動ももちろんあるし、体が第一なので、うん、ちょっとお越しいただいた方に、まあバースデーやってるんです的なことで、うん、うん、始めさせていただいてます。まあ、じゃあ大々的な習慣もやんないですか。なんかちょっと落ち着いて9月入ってずらしてやろうかなと、うん、だから今年ね、バースデーは約ね2ヶ月させていただこうかなと思っております。いや、そんな人いないんですよ。いや、あのね、佐藤ちゃん、佐藤ちゃん、あのね、いるのよ、今あなたが喋ってる人間がそういう人いるのよ。あの、先輩のママにも昔言われたわ。あの、昔から1週間、10日、2週間ぐらいバースでやっててさ、うん、8月で収まるんやったらいいけど、ちょっと私のスケジュールの都合で月またいで9月入ってんやんか、うん、誕生日で何もなんでも月だけまたいであかんって言われましてお前いつ生まれやねんって言われながら、いや、全部長い、周年パーティーも長いですし、そうそうそう、いっぱいな人に会いたいやんか。まあ、確かに一気に入れるのはちょっと、そう、今この時期やからね。だからちょっとバラした方が皆さんもこうゆっくりね、空間で、うん、やっぱこう期間ギュッと決めると、まあありがたいし、ガッと来てもらったらさ、うん、ちょっとドキドキするじゃん、私も、うん、だからあえて2ヶ月取らせていただこうかなと思いました。まあ、またどうなるか分かんないですからね、こればっかり分かんない。今すごいことになっちゃってますからね。なん、これみんなで頑張らなあかんかな、今は。うん、だからとりあえず8月は、いわばバースデー月間という形で、今年はゆったりとお届けさせていただこうかと思いますんで、よかったら足運びにお顔見に来ていただけたらなと思います。はい、さあ、ということでございまして、もう早いな、8月やねあっという間やな、今年も早いですよ。うん、まあそんな中でもいろんなことが起きてきますけども、笑顔でハッピーで今後も行きたいと思いますので、引き続き皆さん、はい、健康第一に頑張っていきましょう。以上、新宿2丁目ゆうまチャンネルでした。いいねボタン、チャンネル登録どうぞよろしくお願いします。バイバーイ、さとちゃんもありがとう。はい。
ー。